追いかけ寄生植物のエバンマシロです。今回は兼業イラストレーターって実は結構良くないということをお伝えしていこうと思います。あんまり夢のある話じゃないかもしれないんですけど、したたかに生きていくためには知ってても損のないことかなと思います。みんな忘れてるかもしれないんですけど、エバマシロは寄生植物でして、頭の葉っぱが本体なんですが、このよりしろちゃんとは寄生ではなく共生関係を目指しているので、日中はよりしろちゃんの時間なんですよ。兼業って聞くと、なんか専業になるための通過点っていうイメージが強いような気がするんですけど、意外とね、いい気がするんですよ。いろいろと都合が。配信では何度か言ってますが、エヴァはいわゆる兼業イラストレーターなんですね。フリーランスの人の発信って、たくさんあると思うんですけど、兼業視点って意外と少ないかなと思いまして、たまにね、専業にならないんですかみたいなことを聞かれることもあるんですが、エヴァはね、今は別にいいかなと思ってて、あくまでエヴァの経験ベースなので、確証バイアスみたいなものはかかりまくりだと思うんですが、別にいいかなって思ってる理由も説明していくので、そういう考え方もあるのねっていうくらいの温度感で見てもらえたら嬉しいです。フリーランス目指してるよっていう人にも、きっと何かの参考になると思います。それではやっていきましょう。でまず、会社員とフリーランスの良し悪しみたいなものについては、さんざっぱら語り尽くされてると思うので、この動画では詳しく説明しませんが、雑に丸めるとこんな感じだよね。会社員のメリットは安定感で、デメリットは環境的拘束。時間とか場所とか人間関係とか。あとは収入が頭打ちだよね。頑張っても給料に反映されないとか、そんな感じかな。他にもいろいろあると思うんですけど、やっぱり一番は日本の会社員の守備力。世界最強クラス。というのも、福利厚生とか社会保障、厚生年金とかね、余震とかの社会的信用も含めて、労働法というめちゃくちゃ堅牢な殻で守られてると言ってもいいと思うんですよね。ポケモンで言うと、パルシェン。それぐらい堅牢です。一方、フリーランスのメリットは、自由に時間が使えるとか、収入が頑張り次第で青天井だよとか。一方でデメリットは、やっぱり不安定みたいなところはよく挙げられますよね。攻撃力は自分次第で限界突破できると。うまくやればね、会社員よりも節税できたりもするんですが、やっぱり安定性、継続性という意味で、守備力という意味ではやや心もとないかな。良くも悪くも自己責任っていうことですね。ポケモンで言うと、デオキシスとかかな。やっぱりなんかフリーランスってすごい儲かるイメージあるんですよね。で、実際どれくらい違うんだろうなっていうのをちょっと調べてみたら、こんなデータがあったんですよ。フリーランス実態調査っていうのがありまして、点線が雇用者、いわゆる会社員。で、赤線がフリーランス。実はそんなに変わらないのか。もうちょいこう、イメージとしては、右端のあたりの赤線が、クイッと上に上がってくれてると、夢があるかなと思うんですが、で、これも、雇用者の中にはパートとアルバイトも含まれていて、一方、フリーランスの方は、経費を引いた後の額なので、実態としてはもう少し、全体的に底上げされそうですけど、それでもやっぱりそんなに劇的に変わらないのかなという印象を受けました。全体としてはこうだよねと。ただ、やっぱり会社員では収入頭打ちだけど、フリーランスになってドカーンと爆発する人がいるっていうのも夢のある話だし、もう紛れもない事実かなとも思います。だったらこの会社員の守備力とフリーランスの攻撃力、組み合わせればいいじゃないですかというのが今の考えです。イメージとしては、これを、こうする感じですよ。頭の悪い足し算だな。手厚い保証と生活分の出費は、この安定感抜群の会社のお仕事で賄って、絵のお仕事はもうやればやるだけプラスアルファみたいな。課金するもよし、貯金するもよし。エヴァにとってはね、これくらいシンプルじゃないとね、よくわかんなくなっちゃうんですよね。将来に対する不安って、いろいろあるじゃないですか。
できるだけ、こういう不安がない状態で過ごしたいなと思ってて、そういう不安も、大体は選択肢を複数持っておくっていうことで対処できる気がするんですよね。どれかが傾いた時、調子悪い時にもう一つの方で支えるみたいな。この選択肢を持ってるっていうことがエヴァの中では結構大事だと思ってて、この不安ってリスクとかと言い換えられることが多いじゃないですか。リスクって言葉を聞くと、リスクイコール危険性みたいな捉え方をされがちだと思うんですけど、それはあんまり正確じゃなくて、リスクは事象の不確実性と捉えた方が正しいかなと思います。今回の話で言えば、例えば会社が潰れるとか、取引先から来月の依頼が来ないとか、あと急に体調を崩すとか、自分の意思とは関係ないところで物事が決まってしまうっていうことがリスクかなと思います。鬼滅風に言うと、生殺与奪の剣が自分以外にどれくらいあるか、どの程度許容できるか。で、この器の大きさは人それぞれだと思うんですが、エヴァのは大チョコぐらいです。エヴァの場合はですね、不安だと創作活動に支障をきたしそうなんですよね。とか、行動に影響が出そうというか、もう心配性だから、片っ端から受けちゃったりとか、安価だけど、気になるんだよな、みたいな依頼が受けにくくなっちゃったりとか、その判断が若干よどむというか、このあたりはね、性格とか好みが分かれるかもしれないんですけど、エヴァはエヴァなりに考え抜いた末に、自分のパフォーマンスを最大化するために、あえて創作と生活を切り離すという選択をしています。何が来てもある程度対応できるように準備しておくっていうことは、この荒れ狂う現代を健やかな精神で生き延びるためには、大事かなと思ってます。会社が消滅するよりも、なんか腱鞘炎とかになったりとか、不慮の事故で書けなくなる可能性の方が、やっぱり高いかなと思うし、そういう意味で、会社員がやっぱり保証の面ではローリスクかな。ただし、金銭面がやっぱ頭打ちみたいなのもあるし、これをローリターンだとすると、相対的にフリーランスっていうのはハイリスク、ハイリターンとエヴァは感じます。その場合、兼業にすると、これがローリスク、ミドルリターンくらいにはなるかな、みたいな。これが絶対というわけではなく、あくまでエヴァの感覚なんですけど、今のところ、一応これでバランスは取れているかなというのが、別に専業にならなくてもいいかなと思ってる理由の一つです。だからこれ、現状奇跡的にバランスが保たれてるだけで、突然転勤を命じられたりとか、やばい上司がいるとか、仕事がつまらんってなるみたいに、もし風向きが変わったらもうスッてやめちゃうかもしれませんが、つまるところ、会社で働き続けるとか、いつでも転職ができるとか、フリーランスでもやっていけるよっていう、このカードをたくさん持ってるっていうことが、エヴァにとっての精神衛生上、バランスがいいと感じる状態なんですね。あと、絵描くことが好きなら、イラストレーターってめっちゃ副業に向いてるなーって思うんですよね。だって初期費用もパソコン、タブレット、お絵描きソフトくらいだよね。最近は iPad だけでも完結したりするし、在庫も抱えなければ場所にもとらわれない。めっちゃ良くないですか？ただ、誰もが始めやすいっていうことは、それだけライバルも多いということなので、イラストレーターとして何か違い、差別化できる特徴があった方がいいかなと思います。そこで今度は会社のお仕事の経験というのがここに生きてくるんですよ。能力って一つを研ぎ澄ますよりも違う二つを掛け合わせた方がなんか大きい力になりやすいなって感じていて、イラストってさ、驚くことに大体どんな知識とか経験でも絵に活かすことができるじゃないですか。インプットって結構苦労すること多いと思うんですけど、会社で仕事していると少なからず勝手に入ってくるんですよね。いろんな刺激が。これをお金をもらいながら得られるって考えるとすごいお得。会社のお仕事はお金をもらいながらイラストレーターとして差別化できるスキルを習得できる環境っていう風に考えると、役得感がすごい。学びながらお金をもらえるなんて、職業訓練校か防衛大学ぐらいしか知らないわ。
掛け合わせとして、できるなら、会社のお仕事はズバリイラスト制作ではなく、もうちょいとずらして、近しい分野のクリエイティブ系の仕事がエヴァはおすすめかな。例えば、こんな感じ。理想は一番好きなことと二番目に好きなことをそれぞれ本業と副業にできるとめっちゃいいかなと思います。例えばなんか企画屋さんだったら企画作るノウハウとかアイディアを人に伝える力はイラストにも活かせるし、逆に企画を絵で説明したりすることもできちゃいますよね。スキルだけでなくメンタル面でも結構いいことがあって、例えば会社の仕事がうまくいかないときは、イラストあるからいいかなとか、逆にイラストがうまくいってないときは、会社の仕事あるしいいかな、みたいな感じですごい都合よく解釈できるんですよね。これがまた精神に安定をもたらすんですよ。精神は一つの柱で支えるのではなく、やっぱ複数の柱で支えるっていうのがいいですよね。もう何でもいいんですけどね。全然仕事とかじゃなくても、家族とか、友人とか、習い事とか、SNS みたいなのでも、何でもいいと思うんですけど、この柱がたくさんあれば、失敗を過度に恐れないので、大胆に立ち回れると。で、大胆に立ち回れることで、お仕事とかも結構うまく回ったりするんですよね。この循環ができるとすごく良いかなと思います。やっぱもう言語化を褒めてもらえることがたまにあるんですが、考えを言葉にする力っていうのは多分絵を描くだけでは得ることが難しかったものかなとも思ってます。大体なんか会社ってその分野のすごい人がいたり、すごい頭のいい人とか、仕事がバリバリできるみたいな、そういう人たちのいいところとか吸収できるし、その組織でしか、例えば関われないものとか、絵を描いてるだけでは得られない経験も、結構あるんじゃないかなと思うんですよね。もちろん、気苦労みたいなのもあったりするんですけど、なので、いずれフリーランスを目指してる人も、一旦会社の仕事を経験してみて、絵じゃないところの強みを獲得するっていうのは、かなり良い方法だし、再現性も高いかなと思います。リスクもほぼないと言っていいんじゃないですかね。排水の陣みたいなのは、なんか響きはすごいかっこいいんですけどね。あれは、結果的になってしまうものであって、自ら、その水際に赴かなくてもいいかなと思ってます。リスクは適切に取るっていうことが大事ですね。ここまで兼業のいいところをたくさん話してきたんですが、実はこの作戦、それはもう致命的な欠点があります。それは、時間がない。とにかく時間がない。当たり前だよね。普通一つのところ二つやってんだもん。ただ、世の中的には結構追い風も来てるかなと思ってます。働き方改革とか、週休3日とか、週休4日もありますよね。あとテレワーク、フレックス勤務、裁量勤務とか、あと副業を解禁してる企業も増えてきました。こういうのはもう積極的に使っていきたいですね。どうしたって時間は平等なので、できることとしては、精神と時の部屋を探すか、絵を早く描けるようになるか。そんな葛藤がエヴァの中でもかつてあったんですが、エヴァはマスク塗りという時短方法を考えて、今なんとかやりくりしているという感じです。前にね、配信で詳しく話したんですが、今度また最新のマスク塗りの方法を動画にするので、ぜひチャンネル登録をして待っていてもらえると嬉しいです。まとめていくと、兼業のいいところは、会社員の守備力とフリーランスの攻撃力の両方を兼ね備えられる可能性があるということ。でリスクも分散できるので、穏やかな心で創作に取り組めますよと。また、お仕事のノウハウやスキルを掛け合わせて、絵描きとして個性も獲得できるのではないかというところですね。注意点としては、とにかく時間がないぞと。なので、働き方の枠組みは最大限活用していきましょうという感じですね。二と追うものは一とも得ずということわざがありますが、計算して罠をね、作ったりすれば、いい感じに2と捕まえられるので、ここら辺はうまくやっていきたいですね。かなりガーッと喋っちゃいましたけど、いかがでしたでしょうか？意外と良くない兼業。エヴァだけかな？エヴァだけかもな。だいぶね、兼業寄りの意見を言ってしまったので、最後は当たり障りのない言葉で締めたいと思います。結局、ご自身の価値観や状況に合わせて選択することが大事です。ということで、今回の動画は以上になります。よかったら宿主の考えもコメントで教えてもらえるとすごく
参考になるかなと思います。エヴァに解説してほしいことがあればマシュマロで教えてください。チャンネル登録、高評価もポチッと押してもらえると励みになります。それではまた次の動画で。バイバイ。エヴァみたいにビビリの人には、特におすすめです。